台風の特別警報は過去に甚大な被害を出した伊勢湾台風クラスの極めて危険な台風が接近し、これまでに経験がないような暴風や波浪になる恐れがある場合に出されます。気象庁は午後1時、奄美地方を除く鹿児島県に台風に伴う暴風・波浪の特別警報を出しました。気象庁は暴風の中での移動は危険であるため、暴風が吹き始める前までに避難を完了するように呼びかけていて、この後午後2時から緊急会見を開きます。